焼けるんか、これ中で。で中はね。じゃあこの中にこれを入れて、ご飯炊きます。これでご飯炊きます。そこにつけて、その上に食べられませんので。来ました。はい、じゃあこの上にこれを乗せます。はい、オッケー。これで火が消えるまでほっとけばいいの。じゃあ一緒に一緒にか。オッケー。火ついてます。これでほったらかして炊ける予定です。はい、じゃあ野菜を切っていきましょう。まな板シート。デコボコをしたかな。デコボコを下にするのかな。そしてこれ今洗ってきたので、これを切ります。パプリカ。この包丁切れますよ、スノーピーク。これありさ。これを離れるやつです。それ焼くぞー。きれい。いいね、気持ちいい。ギター洗わんでいいか。最高。そう嬉しい。はい、キャンピングカーとテントとキャンプ。はい、野菜切る係。はい、野菜切ります。頭取れた。これ茹でようと思ったのね。茹でてみる一回。え、あれガスもあるしグラッセはバターがない。じゃあ人参は少し茹でます。はい、こうして少し茹でましょう。ガスだからね。今日風もないし。今日はね、風もないしちょうどいいね。楽しいね、ニーナちゃん。あーんじゃない。はい、こっち向いてください。楽しいね。はい、どうぞ食べて食べて。人参も沸騰してきました。お肉もできてきた。食べよう。じゃあ食べますね。美味しそう。美味しい。じゃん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 。いただきます。うまい。じゃあもう人参もいいでしょう。消します。で、ここに入れます。じゃん。汚いよ、周りがね。これをタオルに引い熱々熱々熱て、々熱々熱々熱い。めっちゃ熱いです。この保冷バッグの中に入入れます。れて10分ぐらい10分ぐらいかな。蒸らし蒸らます。します。はい。じゃあ開けてみましょう。熱々ですよ。これ限定センクティンか。いきますよ。開けますよ。いいですか。さあ、炊けてるでしょうか。あ、おお、いい感じに炊けてます。炊けてる。炊けてる。いい感じに炊けてます。これいちご炊きましたよ。お、こぼした。でも焦げることもなく、あ、ちょっとお焦げできてる。あー、めっちゃ美味しそうじゃない。2合も。はい、ご飯のレポートをお願い、食レポお願いします。ご飯食べてみます。はい、食べてください。バウンドバウンド。いきますよ。はい。ありがとう。ちゃんと炊けてます。ちゃんと炊けてますか。うんはい。硬さはどうですか。ちょっと柔らかいね。ちょっと柔らかい。水もうちょっと減らした方がいいね。
でも美味しいです。美味しいです。バッチリ。普通にちゃんとほったらかしで。ほったらかしでできました。こんな簡単に炊けるとは思うからね。うん。ここ調味料ケースも買いました。ここを開けると、じゃーん。ほら。オロナミン入ってますけど。オロナミン入ってます。じゃあ塩コショウしましょう。コショウとこれはゲランドの塩を入れてきました。ゲレンデの塩。はい。ゲランドの塩をかけます。はい、ニーナちゃんそれかけてください。S&B の粗挽き胡椒。待って。初キャンプ記念にりょうさんが肉を買ってくれましたイエーイ、イエーイ。黒毛和牛です。はい。そうなん？そう、はい1枚3000円もするんだよこの肉。黒毛和牛ってはい得意な肉？違います。群馬県産ジュー。おー、いい感じですね。じゃあひっくり返してみますよ。うわー、おりゃー燃えとる、フランベ。燃えてる、燃えてます。多いの？ほら、うわー、美味しそう。もっと近づく。油すごい。油すごい。食べたらもういい？もういいじゃん。もういい？頭から出てるよ。はい。いいか。いいよー。はい。おお、切りましょうじゃあ。また。いきますよ。これで押さえていくよ。お、めっちゃレアだ。じゃあレア。レアどころじゃなくてね。それで焼けんのってやけもうちょっと少し焼こうかもね。真ん中。めっちゃ柔らかいでも。切ってみたい。ど。生がうまいんだよ。そう、生はうまいと思うよ。少しずつ焼ここれこうやって焼く。縦に。う。うん。三つずつ焼く。サラサラ。サラサラ。じゃあありがとうね。ありがとうね秀逸なコメント。お願いします。柔らか。柔らかいよね。柔らかい。いただきます。これはうまい。うん。うまっ。うまい。甘い。油が。甘い。甘い。うん。え？そんなことしてた？組み方の名前とかあったくない？うちしか見てないけど。来たぞ、松ぼっくり。焚き火でポップコーン作っておる。変わってる。本当にあれ、これが穴ってやつから。そうやな。あったか。おお、めっちゃ膨らんだ。パンパンやん。アンプルポップコーンとか出るもんね。アリサが言った。高いな。焚き火ってあったかいね。ポップコーンすごいちゃんとできてるじゃんちゃんと。できましたよ。じゃあ食べてみてください。お嬢さん。いただきます。はい。うまい。美味しい。ちょっと味しない。味しない。はい、どうぞ。混ぜたってあるよ。はい、どうですか。寒いです。寒いです。寒いです。どうですか。ここで寝れそうですか。一回その入ってみてください。ちょっと寒いかな。もう全然。やっぱこれあるだけで違うわ。マット。中に入ってみます。どうですか。本当にこれ店舗だな。はい、今ベッド展開しています。取るのを忘れていました。ちょっとこのベッド展開にしにくいですね。これちょっとこれをねこう下下ろして
これも下にこれね、これをここをこうして、この上にこれを乗せるとね。でこれをマットをこう入れるとね、こうして入れます。カバーを敷きましょう。キャンピングカーの中は快適ですね。風もなく寒くもなく。やっぱりキャンピングカーはいいな、テントより。こんな感じですね。こんな感じ。ちょっとまな板とか乾かしてますので。はい、お茶を入れて映画を見ております。優雅ですな。やっぱりキャンピングカーはいいね。そうね。寒くないし、うるさくもないし。うん寒くない。やっぱり。どうですか、兄ちゃん。楽しい？映画見て。もうこちらはベッド仕様にしましたよ。もう寝るだけね。はい、じゃあ映画を楽しみます。はい、バンクベッドでは娘が寝ながら映画を見ています。はい、私たちも布団を引きまして。はい、息子と一緒にテントで寝るのは諦めました。すごいいびきで寝てます。なのでここで私とここで娘ね。で私このように2人で並んで2人で並んで寝ます。3人で車の中で寝ます。はい、じゃあ寝ましょう。電気を消してください。はい、おやすみなさーい。本日は雨です。さっさと畳みましたテント。でキャンピングカーの中で朝ごはんを食べます。もういいかな。